こんばんは、入山亜紀子です。10月31日入山亜紀子のつれづれ日記、火曜日。今日は和歌山のキャンペーン、一泊二日と昭和歌謡男歌、こちらを皆様に生で歌って、その他これまでの曲も歌いながら、近況報告を交えながら、そんなキャンペーンを3件開催させていただきました。ご協力いただきました和歌山の岩橋さん、そして講演会の柴谷富さん、進さん、宇野さん、こもっちさん、ありがとうございました。リバイブさんの川口先生、キリンさん、ママさんにはいつも歌わせていただいて、たくさん応援をいただきました。そして舞台でもご一緒しました、これまでも曲も応援いただいています、サモン先生のお店、美恵子さん、どちらに伺っても気持ちよく歌わせていただき、優しさと温かさをいただいて、今日は時間に追われたため着物のまま飛行機に乗って帰ってきました。さあ、それでは11月に入ります。月日が経つのは早いものです。もろもろの準備行って、今月の大きなイベント川越プリンスホテルのディナーショーに備えたいと思います。それではおやすみなさい。